近づくと波が見えたり見えなかった。ああいう遊覧板じゃないの？下船を始めました。出始めた。すごいよ。なんでお日様が出てたから。どうなのかな。ね、ものすごい色が幅が広くて。で途中で切れちゃうね。今度は。途中で切れてるけど。あ、またこっちが来てんだ。へえ。こんなに長く見える。